確かに私は数少ないアメリカの、ね、友達、ブルーアイズの友達みんな可愛いよね、本当に。いや本当にね、私の友達めっちゃ可愛い、本当に。実はですね、 BYU の卒業生の就職率が非常に高い理由の中でもあるんですけど、普通にサラリーマンとして BYU の学生欲しいですって言ってくれる会社さんめちゃめちゃ多いんです。それはなぜかというと、留学人さん系です。英語初心者はるかです。今回ですね、はい、ちょっと覚悟の違った客を持ってきました、はい、知ってますか、 BYU はですね、全米で一番美人、はあ、イケメンが多い大学なんです本当どうやってこれを測ってるのか全然わかりませんが、アメリカでもそういうなんかランキングですよね、大学の中でもランキングいろいろあって、もう読み上げますけど、はい、ランキングの名前がですね、 Hardest and Smartest School っていう可愛いとか表現をですね、英語ではですね、 Hot っていう、 She's so hot みたいなとか、イケてるねみたいな感じでね、書いてあるのが The Hardest Guys, Hardest Girls, Smartest Guys and Smartest Girls and BYU scores and, 9.68 out of 10、 10点満点で 9.68 っていうスコアをつけて誰がしたんやって内訳を教えてくれって話なんですけど、一応ね、結構いろんな大学あるんですよ。一応ね、このランキングの中で25校取り上げられてるんですけど、で BYU は1位なんですよ。でその中でも下からいっていきますね、18位 UCLA、 BYU アイダホ、 BYU の系列校ですね、15位、そんな差がアトラクティブっていう言葉で書いてあるんですけど、そのアトラクティブの定義ですよね。なるほど、なるほど。やっぱ賢い人ってアトラクティブに見えるじゃん、こう魅力的に。13位、イェールユニバーシティ、イェール大学ですね、成田さんがいる、5位にですね、皆さんが知ってるスタンフォード。おー、でも5位なんだね。まあ5位ですよ。で堂々の1位が BYU っていう、でも確かに私は数少ないアメリカの、ね、友達、ブルーアイズの友達みんな可愛いよね、本当に。いや本当にね、私の友達めっちゃ可愛い、本当に。ちょっとね、ちょっとここのね、書いてる言葉、Mormons are attractive. I don't know why, but they are. And smart. Everyone is hot and smart here. And it's crazy. みたいな書いてるんですよ。なんでかなってなった時に、まあもちろんそのいろんなね、人種っていう意味ではモルモンってほぼほぼ白人社会なんですよ。そうだね、多分 80% ぐらい、 85% ぐらい多分白人人なんですよ。でなんか人種差別してんじゃねえかと思われるかもしれないですけど、多分そのスマートとかそういう指標も入ってると思うんですけど、その中にモルモン教の方っていわゆる宣教活動行ったりしますよね、うんうん、だからすごくこう白人なんですけど、めちゃめちゃこうインターナショナルな考え方を持ってるんですよ。いろんな国に派遣されるんで、異国の人に優しいよね。そうなんです、うん、っていうところでこういろんなこう考え方を受け入れやすい人たちっていう、まあ、特徴があったりとか、そういうのが魅力の一つだよね、と思いますね。しかもね、これ別にアジアの人たちが作ってるランキングじゃないんで、うん、アメリカが作ってるランキングなんで、やっぱり白人可愛いぜって言いたいのか分かんないですけど僕らそういうメディアじゃないんで、こんな感じで可愛い子、かっこいい子がいますよっていうのを一応参照して、ネットに落ちてる BYU で出てきた人たちを載せますけど、僕がねやっぱりその在学した時も思いましたけど、やっぱりデイビッドっていうね、僕のすごい仲いい親友がいるんですけど、ねえ、あれはチートだよね。やっぱりモルモン教徒のこの教えがあるからだと思いますけど、非常にこう誠実性、誠実な方が多いんで、そんだけこう顔も整ってて、いろんなものが整ってるのに、もう賢くてってできてるのにもかかわらず、奥さんに一途でとか、うん、ピンとしてるよね、みんな。本当にもちろん人によりますよ、うんうん、そうじゃない人もいますけど、全員が全員じゃないけど、比較的そういう方が多い、多いよね。でこれが何につながるか、ただ単にモルモンの人たちっていうか、その BYU の人たちって可愛い子をかっこいい人多いぜっていう動画じゃなくて、何が僕この中で言いたいかって言ったメッセージとして、実はですね、 BYU の卒業生の就職率が非常に高い理由の中でもあるんですけど、ビジネスをする上でこの誠実性、英語で言うとインタグリティって言うんですけど、このインタグリティが非常に高いっていうのは BYU はめちゃめちゃ有名なんです、全米の中でも。これが高いからこそ、実はアカウンティングっていう学部がすごく全米の中で評価高いじゃないですか。あれはアカウンティングってオーディットって言われるこう監査ですよね。上場してる会社の中に入って、第三者としてこの会社はちゃんと会計やってますよっていう、嘘つかないっていう、もう当たり前なんですけど、ちょっとズルしないみたいなところを担保しなくちゃいけない仕事ですよね。だから BYU は強いんです。なるほどね。そういうインタグリティが強いって言われてるんで、めっちゃ納得した今。知らなかった、それ知らなかった。プラス別にアカウンティングに限った話じゃなくてですね、普通にサラリーマンとして BYU の学生欲しいですって言ってくれる会社さんめちゃめちゃ多いんです。それはなぜかというと、モルモン教の方たちはですね、基本的に戒律的にお酒飲まない、タバコやらない、すごく勤勉。 BYU のねミッションがそうなんで、 Enter to learn, go forth to serve っていう
ていう、学んで人に使いましょうっていうねミッションを持ってるんですね。例えばこう経営者側からしたら、雇う側からしたら、会社にちゃんと来てくれてめちゃめちゃハードワークしてくれて、全然飲み会とかせずに帰って家族のために時間を使うっていう、もう非常に健全な、だからお酒のトラブルとかで不祥事が起きたりもしないし、リスクが非常に少ないっていうのが有名なんで、これが非常に高い就職率を誇ってるっていう理由にもなってるんで、もちろんね将来的に行って可愛い子かっこいい子見つけて結婚するっていうのも日本人好きな男性女性どちらもいらっしゃるんで、いるもんね。韓国行くとちょっとオタクっぽい人多いんですよ。ちょっとこれ僕の偏見ですけど、ちょっと変な人とか、BI にいる人って本当に超まとも、アニメとか全然好きじゃないけど、日本で選挙活動してから日本のこと大好きとか、超白人なのに日本にすごく興味持ってくれるとか、他にないよね。ありえないんで、本当に留学生の方の YouTube とかも見てもらって分かるけど、白人とすごい仲いい留学生ってめっちゃ少ないと思う。ゼロじゃないと、ゼロとは言わないけど、BI にいると本当に白人の友達ができる。私なんて学校さえ行ってなかったけど、BI と関係を持っていたので、白人の人と仲良くしてもらったりっていうのがあったので、白人だからいいとかそういうわけじゃないけど、でもね、せっかく行くんだったらね、現地の人とっていうところ、仲良くなれたっていうのはすごく財産になったよね。カリフォルニアってアジア人の割合非常に多いんですよ。だから結構アジア人のグループとか、その血が混ざった家系の方と仲良くなるとか、やっぱグルーピングされちゃうんです。結構白人は白人で集まって、アジア人で集まるみたいなね。別にそれが悪いことじゃないんですけど、 BYU で本当に例えばアメリカ人、純アメリカ人とそういう留学生活を送ってみたいとか、アトラクティブっていうさっき項目ありましたよね。そこに多分弾かれるのが、そういうアルコールガンガンのパーティーに参加しないとか、多分そういうのはスコアとして下がってんじゃないかなとか、ちょっと僕の想像ですけど思ったりもしてるんで。あとはやっぱり BYU でも普通にめちゃめちゃレベルが高いんで、普通に例えばアメリカ人が BYU 入りたいって言ったら、もう成績なんかほぼほぼオール A じゃないと入れないんで。すごいよねめっちゃ賢いみんな。僕らは留学生なんで多少そこら辺甘く見てもらいやすいですけど、それでもやっぱりレベルは非常に高い大学なんで、賢い人が集まってるっていうランキングのその項目の中でも入ってるのかなと思いますね。ぜひパスキンの素敵なね女性とイケメンのお兄さんと見つけたかったら BYU おすすめですよっていう紹介動画でした。この動画が非常に役に立ったって方はいいね、チャンネル登録か通知ボタンですね、気軽にコメントをしてください。あとソーシャルメディアもやってますので、ぜひ概要欄からフォローしてください。今回この辺で、またね。また見てね。コスパ最強 BYU 留学のご紹介です。 BYU は大手企業への就職、格安な留学費用、英語初心者でも始められる留学です。ぜひ詳細は概要欄から確認ください。